はい、どうも皆さん、お疲れ様でございます。ターポンです。ターポンが実況するウォッチドッグス2第24話目、続きの方をですね、やっていこうかなと思います。はい、ちょっと服もね、着替えて、ちょっとラフな、このね、迷彩柄のパーカーにしてみました。で、今回もですね、メインオペレーションの続きからですね、メインオペレーションロボット戦争ガレージへレンチとはへ、デッドセックには正式な方法でダイディスの内部に張り込み、秘密のプログラムを置くという目的がある。だがセキュリティを突破するには作戦が必要だ。なるほど。 というわけでですね、ガレージで、レンチと会おうかなと思います。で、今回も装備の方はサプレッサーピストルに AK47 を、持ってきてます。ちょっとこだわりの装備でね、やっていこうかなと思います。で、目的地はだいぶ近いので、サクサクっと、ハッキングをしてですね、その辺の車を借りようかなと。よいしょ、お借りします。前回がいろいろね、厳重な警備のところをね、ドンパチしに行ったわけなんですけども、今回どんなミッションになるか非常に、今回も楽しみですね。で、物語の方も、だいぶ後半戦になってきたんじゃないのかなという、感じがしておりますので、皆さん最後までぜひぜひお付き合いいただければなと思います。ガレージどこ出てくるんだっけ？ここ開けんだっけ？よいしょ。オッケー。これか。ミッション開始。タイリーさん、寝ろぞ。いいな。ロボット系の？そうそう。何か見つけたのか？まあまあ、そう。明らかなのは、税金と政府助成金と研究プログラムの帳尻が合わないことだ。ブルームと共同で、CTOS のセキュリティを向上させる10年計画とかいううさんくさいもんに取り組んでる。けど、なんで軍事技術の特許を申請制御する？システムの軍事利用は毎度のことだ。というわけで、ジュニアに任務を与える。おい、やめろ。勝手なことすんな。タイディスの正面から侵入して秘密を盗めると思うか？政府も奴らから生体認証ロックを購入してる。そのレベルが相手なんだぞ、アミーゴ。手のひら認証か？手を見つけりゃいい。そんなの楽勝それだ。が計画か？人の手を切り落とすのが。ああ、やれるって。ダメだ。心拍数や血流も確認する赤外線スキャンがある。血が流れてないとな。そうだな。誰か捕まえて生け捕りにして開けさせればいい。ダメだ。心拍数で緊張がバレちまう。じゃあ鎮痛剤を注射して心拍数を下げて。いい加減にしろ。計画はできてるんだ。こいつはダメだ。ジュニアオフ。よく聞け。勝手にやってきて自分ちみたいに仕切るな。俺のガレージだ。俺のもんだ。ジュニアを爆弾にする気だ。 EMP だ。トロイの木馬式のデータベースを破壊すればドアのコードはリセットされる。チョロいもんだ。ならデフォルトが分かればいい。うん。名案だな。一晩だぞ。たった一晩砂漠で過ごしただけでマブダチか？勝手にしろ。どうせ俺は邪魔者なんだろう。少しは大人になれ。今なんて言ったの？おい、待てって。落ち着け、落ち着けって。どうやって侵入する？まずは見た目だ。これじゃあかっこよすぎるからな。やめろやめろって。塗装は落とすな。タイディスではこれが壊れるとサービスステーションに取りに行く。ほう。その方法でいける。そうだな。いいだろう。いいぞ、レンチ。分かった分かった。いつでもいいぞ。
はいはいはい。ジュニアを積んだか？まあ、いるよ。で、修理倉庫で EMP を工面するのか？世界一の警備会社に侵入するのにそれしか必要ないなんて。お前が盗んだ3万6千ドルのロボットもあったな。ってことは、俺様が計画の最大の功労者だな。お前は万引き犯だって言ってんだよ。じゃあ、追いはぎ。追いはぎ気に入った。マスクの追いはぎが黄昏の道を歩く。王国の最大の秘宝を探しながら。マスクの追いはぎには小さな仕事や屈辱的な仕事は存在しない。マスクの追いはぎと彼には及ばないが、心の広い相棒、暗黒の流れ者だ。なあ、追いはぎは撤回する。お前はマスクのクラッカーでいい。さあ、強力な EMP 爆弾を作ってやろうぜ。ここで部品を見つけられるはずだ。まったく、ここでどれほどのロボットが作れるか。また今度な。まずいな。閉会路ね。ドローンちゃん。ドローンちゃん。ドローンちゃん。飛ぶ。はい、入れない警備兵がいるな。ここからじゃ入れないか。カメラがあるな。いやー、これは侵入できないね。あは、なるほどね。さて、どうしようものか。お、入れた。よし。何もない。何もありません。重装兵じゃん。やめてくれ。狙わないでくれ。よし。あ、壊される。これ分からないだろう。うん、やだな、宙を引いてやるか。よし、これで。あいつらもバカだな。よし。まるで終了。OK。よしよしよし、これで、中に入っちゃおっかな。ロボットくんか。あ、やべ、バレた。どうしよう。どうしよう。はたいー銃って近接した方がいいっていうのどうかと思うけどな。よし、この警戒感じをいただくぞ。デーン。ちょっとちょっと待て、あんな重装兵出てくるなんて聞いてないよ。最近のね、メインオペレーションのミッションでね、重装兵出すぎなんだよ。ちょっと AK じゃ弾通らないよ。だってさ、頭に何発打ち込めばいいのよって話だよね。まあ、まあでもなんか入れるところは強力な EMP 爆弾を作ってやろうぜ。たくさんあるから。ここで部品を見つけられるはずだ。まったく。これ消そうだな。ここでどれほどのロボットが作れるか。また今度な。ルート変えよう。まともに行く方がバカだ。やめて。よし、ちょっともう元
ステルスをする気はない。あと、貸し。ショットガンだな。借りよう。ほらー、よし。して、ギャングアタック。ほら、何発仕込めばいいんだ。よしよしよし。オッケーオッケー。おう。オッケー。壊そう壊そう。あー、アクセスキーがどこにある？上か。早めに、ちょっと何かが来る前に、おおおお、急ごう急ごう。こんなところでまともにね、やり合ってる方がいけないですよ。上だな、上から行けそうだ。早く任せ、早くしてくれ。電気が来てるんだ。怖いな。おいでで、危ない。硬くないかい、硬くないかい。おお、やべやべやべ。ちょっと何人いるの。よし、一人やったぞ。どこだ、どこ行った。救急車してやるぜ。よしよしよし、これで敵は全滅させたな。さあ、あとはゆっくりとですね、侵入するだけということで。あー、アクセスキーがないといけないんだね。アクセスキーはどっから取れるのかな。よし、カメラで見るか。あーはん？オッケー。で、開けて。開けて。オッケー。ロボットがいるなぁ。で、その下か。開けまして。ロボットがいるんだよなぁ。報告事項なし。ロボットどうしようかな。セクターパトロール完了。ロボットハッキングしたいな。下に、まあ、破壊しようと思えば破壊しよう。破壊すっか。どうせ人も来ないですしね。よし、これで、あれ、やばい、警官がエリアを捜索している。やめてくれ。オッケー、電池のためにドアを開ける。 EMP を準備した。ジュニアはノーニューゾーンで待機してる。ドアを開けてくれるか。わかった。どこのドアだ。そっちか。人は、人はいないね。
これハッキングしとこうか。やばい、気づかれた。なんだと。やめてくれ。やめて、やめて、やめて、やり直しは嫌なんだ。急げ急げ急げ、頼む頼む頼む。オッケー。なんかめっちゃ撃たれてるけど、大事にしてるんだな、レンチは。いていていてて、めっちゃ撃たれてる。レンチジュニアに、ちょっとちょっとちょっと撃たれてるよ。早く早く早く。よし坊主、今日はお前の出番だ。頑張れよ。切る切る、一人切ってる。離れろ。ジュニアの準備はできた。次はハイディスだ。レンチ、二人で話そう。考えがある。位置情報を送るから逃げろ。従ってくれ。マーカス、準備でき次第タイディスの外で落ち合おう。大看板の近くだ。あんたが主役か。いや、主役はマーカスだ。だがあいつを侵入させるために可能な限りのサポートはする。そこで会おう。そんなこと、そんなことやってる場合じゃないんです。よーし、いいぞ。少し待って、すぐに報告する。おお、パトカー早いな。オッケー、ミッションクリア。オッケー。はいはいはい。次のミッションが、シリコンバレーの看板の近くでレイと会え。ちょっとレイと会ったら今回は終わりにしようかな。いやー、いい感じでいけましたな。かなりゴリ押しでしたけど。まあ、いいでしょう。シリコンバレー、ここか。意外と案外、いけるもんだな。だんだん慣れてきたからかな。あ、雨降ってきたね。車の上で行こうかな。